長崎の今をしかとご覧あれ。身近な長崎。長崎県は島の数が日本一なんですよね。その通り、島によって様々な文化があるのも魅力的じゃ。魅力が多い反面、離島特有の悩みも抱えているんだ。特に医師や看護師といった地域医療を支える人材の確保が課題となっています。長崎県の人口10万人あたりの医師の数は全国で5番目に多いですが、本土と離島を比較すると本土は 343.5 人、離島は 213.7 人と大きな差があります。また離島では看護師の確保が求められています。看護師の活躍の場は病院だけではなく、訪問看護ステーションや介護施設、保育所などにも広がっていて、地域の安全安心な医療を支えるために多くの看護師が必要とされているんです。実際に離島で活躍している医師や看護師に話を聞いてみよう。てんさん。はい、てんです。今回は対馬市の医療を支える対馬病院で話を伺います。医師の山内さんは11年前から対馬病院で勤務しています。どのような業務を行っていますか？私は産婦人科を専門としておりまして、妊娠に関すること、最近ではオンライン診療も熱心にやってまして、待ち時間がなくて、スムーズに診療を受けられるといったところが一ついいところかなというふうに思っています。実は僕のうちはみかん農家をやってまして、で、ばあちゃんが倒れて医者になろうと思った時に、そういう人たちのための医者になりたいと思ったので、対馬とか五島とかそういった島の方で働くと、そういう地産業の人が多いところで働けるかなと思って、島で医者をしたいと思うようになりました。地域医療のやり合いとしてはですね、対馬では産婦人科はうちにしかありませんので、病院の診療の以外でもですね、性教育で外の中学高校に出ていってですね、性教育をするということができてますので、それもやりがいの一つかなというふうに思っています。同じく対馬病院で勤務している看護師の樋口さんにお話を聞きました。どのような業務を行っていますか？はい、私は訪問看護ステーションに勤めております。利用者様のご自宅に行って看護を提供しております。利用してくださる患者様が健康上の問題をいろいろ抱えてらっしゃると思うんですけど、他の方とも連携して問題を一つ一つ解決していって、自分もその中でものすごく成長していけるっていうところにとても魅力を感じております。ここで医師・看護師を目指す方への支援制度を紹介します。県では地域医療を担う医師を志す医学生に対して入学金や授業料、生活費などを貸与し就学を支援しています。卒業後に必要な期間、離島や僻地などで勤務すると返還が免除されます。離島や僻地などでの勤務期間中にはそれぞれに応じたキャリア形成を支援していますよ。また県内で就業する医師がある看護学生に対して就学資金を貸与する制度もあります。卒業後に一定期間看護師として県内の医療機関などで勤務すると返還が免除されます。詳しくはウェブサイトでご確認ください。県の支援制度を利用してもっと多くの人が地域医療に携わってくれると嬉しかー。しかだけに